長らくショールームできてなかったですね。そんなこともないか。でもまあまあできてなかった。アニさんありがとう。なんか可愛いことなってる。グッズじゃなくてなんだっけ、何でしたっけ、これがねえ、なんでだっけ、ちょっと待って忘れてた。グッズじゃなくてあのねえ、なんだっけあれがね、ここのものがね、アイテムアイテムアイテム初見です。ギフト、あ、ギフト、今日いっぱい喋りたいことある。なんて言ったってリリーベとか TikTok ができましたとか、そう、コサツスペイベとかいろいろと新しいものもあります。ちょっとツイートしようと思って、全然ツイート、そのコサツとかのあれをさ全然ツイートできなかったんだけど、そうそうそう、なんかちょっとね、いろいろね、いろいろといろんな情報が出てて、自分でもちょっと追いつけないぐらいいろんな情報が出てるので、もちょこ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 喋っていきたいと思います。ちょっと TikTok は割と自分たちで自由に撮っていい、いいわけでもないんだけど、自分で自分たちに撮ってできるので、そう、渋谷のロングボードもありますし、キャスミンちゃんさんありがとう。そうなんです、スペイベね、福岡、名古屋ないの？え？本当にやってるの？名古屋ないの？本当にやってんの？え？福岡があるっていうのを知ってます。え、すべて行けるのかと思っていた。待って、タワーくれてる。待って、なんかタワーくれてる、ちょっと待ってね、最低タワーくれてるのに。ミーナタンありがとう。ミーナタンショールームできたよ。ミーナタンショールームできたよ。ごめんね、全然できてなくて、してほしいって言ってくれてた。そう、ちゃんと見ました。本当にありがとうミーナタン、早く会おうね。そうだよね、全然さ、最近のあれがあれだったよね、動画とかでしか最近の自分をさ SNS でしか載っけてなかったからさ、喋ってなかったよね、ごめんね。え、目の前で叫び、みんな一緒にいるの？みなたん、え、明日ディズニー行くの、お休みになったんで。あ、もうディズニーいるの？あ、全泊系ですか。え、お休みなたんさんチーム楽しんでね。おやすみなたんさんちも早く会おうね。みなたん大好きだよ、ありがとう。ディズニー早く寝て、3時は早く寝て、ありがとう見てくれて。コロロン、コロロンもタワーくれてる、ありがとう。コロロン元気？本当に久しぶりだね、見てくれてありがとう。私タワーありがとうね、ごめんね、全然ショールームできてなかったから。見てくれて嬉しいです。コロロン早く会おうね、ありがとう。今日はちょっと長めに、久しぶりだしショールームしようかなと思ってるので、ぜひぜひ見てくれたら嬉しいです。大好きだよコロロン、ありがとうありがとう。いいな、ディズニー。私もこの間行ったけど、シーに行きましたよ、レノン担当。リコちゃんリップ何使ってる？リップシャネルのロジャーリュールラックです。最近ずっとこれ使ってる。そうなんです、そう、リリーベ、ちょっと待って、どれから話せばいい？なんか熱くなってきちゃった、久しぶりに勝利したらね。ちょっと待ってね、ちょっと待ってくださいね。何から
話せばいいんだろう。まずニアリーイコールジョイの公式 TikTok が開設されました。パチパチリパチリパチリ。私は結構 TikTok 公式早くまあねできたらいいなーなんて思っていたので嬉しいです。やがみのりさんありがとう。そうなんです、今回はスペシャルライブ東京と大阪と福岡ですねに行かせていただきます。あ、全然違うこと言っちゃった。スペシャルライブ急にもう違うこと言って、そう TikTok やってスペシャルライブ急に違うこと言っちゃうね、ごめんね、早いよね。 TikTok の開催されましたとスペシャルライブが東京と大阪と福岡早い早い。でそのまあ TikTok はそのまあまだ自由にまあその好きな音源とかではないんですけど、今徐々に一人ずつディスコのなんか詰め合わせ動画、詰め合わせ動画っていうのなんかおかしいみたいな、詰め合わせ動画みたいなのが出てるので、そちらは順番でいくと次私ですね。そう4人ずつだから多分次のやつの最初に出るのかなと思いますので、ぜひ、あと MV の撮影現場とかで TikTok 用にみんなで動画撮ったりとかしてて、私はフライヤー組の3人で動画撮ったりとかしてるのが載ってるので、ぜひご覧ください。でめっちゃコメント見てるめっちゃコメント見てるから、その3人の動画のやつとかにもコメントしてくれてたりとかしてて、すごく嬉しかったです。ありがとう、コメントしてくれて。見てるよ全部ちゃんと。そうでスペシャルライブもあるんですよ、今回さっき言ったけど。あとニアジョイ会、こたつじゃっけ、そうそう、お渡し会があります。いつもさせていただいてますね。で今回からというか、今回はスペシャルライブ福岡が追加になりまして、名古屋がないんですけれども福岡がありますので、会いに行くので待っててください。ライブ行ってみたい？え、来て来て。ごめんね、コメント読めてなかった。言いたいことを触りすぎてちょっとおかしくなってね、ごめんね。あとちょっとさ、普通にプライベートの話もしたいよなみたいなこともありつつ、あ、そう、ニアリーイコールジョイのロングボードが渋谷のスクランブル交差点のとこにありますので、ぜひお写真、もうすでに行ってくださってる方とか結構いらっしゃって写真送ってくれたりとかして嬉しい。私ももうすでに3回見ました掲載されてからなんか渋谷にいることが、渋谷に出没がちょっと多すぎて3回ぐらい見たんですけど、そう、なんかしかもファンの方が目の前で写真撮ってくれてたのよ、ジョイのことでね。で目の前で写真撮ってたんだけど気づいてくれなくて、しかもなんか一人一人のこと可愛いポイントみたいに言ってくれてる女の子がいたの。なんか二人組だったんだけど、え、この子はここが可愛くて、今回この子のこれがいいよね、この子もよねってすごい嬉しいこと言ってくださってる女の子、二人組可愛い子だか子だか可愛い子がねいたんだけど、目の前にいたんだけど、リコのボブが可愛いって言ってくれてた。ありがとう、その子に向かって今ありがとう。入場会も私からこたつも全部行きたい、かわいい、待ってるね。そう、え、誰も見てるよね。そうなんです、なんか渋谷ばっか行ってて、馴染んでんの本当にありがとうね。そうとかがあったりとか、あとリリーベですね、本当にステラタウン、
って聞いた瞬間、私のその人生 の, あの 青春ではないんですけど青春ではないけど、すごいあのかなり遊び行ってましたので、とても嬉しいです。まさかそこにっていう感じ。お見送り会もあって、私は第二レーンにいるんですけど、お見送り会があるので近くでお話できたらなと、お話ではないんだけど近くで会える瞬間がありますので、ぜひとか。でも6月15日で、 あと10日後ってか10日後、まあほぼ10日後しかないので、お仕事の方とかも多分いらっしゃるんですけど、時間が合うよって方はぜひ会いに来てください。リリベで初めまして、嬉しい。今月誕生日おめでとう、チェリー。ハッピーバースデートゥーユー。ユー生き方詳しいですね、ステラタウンは。あ、さくら、あ、ありがとう、クロスライブの時に、嬉しい、ありがとうね、来てくれて。ショールーム凱旋かな、私からしたら凱旋公演、スラタウン。初見です、こんばんは。実家近いの？ライブの抽選当たりますように。初見です、こんばんは。そうなの、お見送り会があるんですよね。お見送り会っていうとあれですね、あの見るも見るもね、見るもでポンなと。お話し会く嬉しい、待ってます、ありがとう。そう、福岡もあるんですよ。大宮は埼玉にあります。よい、ありがとうね、ありがとう。何回も見送る、え、何回でも見送る、なんなら見送んない、戻ってきてもんだやけどね、尊いだって、ありがとう。そうで、最近は結構インスタちょくちょく載せさせていただい載せさせていただいておりまして、実を言うと、はい、あのちょっと見てくださっている方がいらっしゃったら嬉しいなっていう気持ちなんですけど、インスタを結構載せてまして、そうですね、ちょっといろんな色の色を着れたらいいなっていう思いがあるんですよ、実を言うと。なのでちょっと夏なんで、いろんな色を着つつインスタに載せつつ、なんかな、ちょっとでも会えてない期間でもなんか一緒に遊んじゃってるのみたいな感覚になってもらえたらなと思って、この間のインスタもピックに、インスタも X もあのレノンとね行ったんですけどそう、なんかレノンとはこういうなんか予定も決めてないんだけど、なんかとりあえず行こうよみたいになって、とりあえずスタバ買って、30分ぐらい並んだんだけど、スタバ買ってとりあえず座って写真撮り合ってました。なんかそういうの多いよね、レノンとかってね、とかってねっていうか、レノンといるとか。コナタもさっきイベントの話してた、そんなのいっぱいあるからお話ししちゃうよね。こんばんは、よしやす、ありがとう、ありがとう、こんばんは。インスタ強くて好き、ありがとう。リコちゃんのおかげでザラがあったら買わなくても流行っちゃう。じゃあ私と一緒デートだね、同じとこいるかも、もしかしたら。今週の土曜誕生日、おめでとう、ジャスミンタさん、ハビマステハビマステ。ちょっと今更よ、あんた早く言いなさい、お誕生日おめでとうね。
素敵な一日になりますように。ちょっと前だけどね。またどこかでショールームできたら、その時に近くでショールームできたらいいんだけど、ちょっと待って、今って何曜日？8だね。どこかでできたらね。しょんちゃんありがとう。ありがとう。女の子の髪型何が好き？難しいね。ロングなのかな、ショートなのかな、どうする？ロングだったら女の子巻き下ろしとか好きだけど暑いよね。暑くなかったらここがこうなってる、なんかこういう感じ、こういう感じの巻き下ろしが好きで、あとはなんかここクリップでこうやってハーフツイみたいにしてる子も好き、こうやって可愛いし、あとボブだったらもうボブ、ナチュラルにボブでいてくれるのが好き。あとは顔周りが外になって外跳ねしてる、こういう感じ。ちょっと私伸びてきちゃってさ、あんまできないんだけどさ、こういう感じが好き。自分も好き、自分がやるのも好きだし、あの女の子がやってるのも可愛いなって思う。でそう、巻いてる子とか見るともう伸ばしたくて、最近ずっと伸ばしたいなと思って、ちょっと伸ばしてるんだけど今。そう、抹茶飲んでたね。あれさ、別に意識しないんだけどさ、ピクニックの写真、飲み物まで緑なのね。大学生味わえるから好き。死ぬ、やばいね。モバイルオーダー使ってない。え、使えないの？あそこの中にあるスタバね、モバイルオーダー使えないの。ピノンちゃんと行動すると関西弁が映ったりしませんか？しますっていうか、なんかそれですごい怒られる。なんかそれ関西弁じゃないからめっちゃ怒られる。あと普通に私がそのめっちゃうまくナチュラルに関西弁使えた時はレノンも自然と関西弁喋ってくれるんだけど、なんかちょっと調子乗って関西弁みたいなちょっとエセっぽくなったりすると怒られます。怒られるっていうか、違うよって言われる。こんばんは。岡本太郎記念館行ってきた。お、本当にグッズ買った？私は買いましたよ。胃もたれと腰痛が治りそうです。それ結構大事なので治してくださいね。私も胃もたれたまにしますし。でめっちゃジョイがショールームする急に。みんな同じ考え方なのかな、この時間になってショールームしようって思う感じが。え、ロングにし、ロングっていうロングにするか分かんないけど、まあもうちょっと伸ばそうかなっていう気分ですね今は。え、なんかさ、この間暑かった日にさ、ちょっといろいろあってさ、外にいたんだけどさ、え、わかんないかな、頭皮がガチで焼けちゃってさ、頭皮がね、もうすっごい焼けてんの。でも痛いの、ここが、声でかいかも、マジで痛いの。もうここもね、ヒリヒリで、ここももうヒリヒリなの。泣きそう。泣かないけど、それは嘘、そんなんで泣かないから。泣かないんですよ。最近泣いてないです。ドラマ以外で。ドラマでも大応援するほど泣いたんだけど。あと映画で泣いた。おとと、え、いつだっけ？この間？何日前かぐらいに映画館行ったんだわ。大号泣したけどね。ちょっと違うのよ。なんかそういうもの以外で泣いてない。近場？あ、本当に？ステラタウンもほんとよく遊び行ってました。2歳1歳ぐらいの時から行ってましたね。そう、似合えばいいのよ、初見です。こんばんは。そう、あのね、あのカスタムは、あの私がピクニック行った時のカスタムは抹茶ティーラテに、抹茶ティーラテのベンティ一番大きいベンティに
ベンティの無脂肪ミルクに変更して、チョコレートチップ追加しました。そうドライヤーロング大変なのよこれさ、あのストレッチしてる間に乾くの。そうジャッジあります。ラーメンの他に好きな食べ物何ですか。タイ料理が好きです。タイが好きなんですよ。タイに行きたいんですけど、ダジャレじゃなくて、これもう成人式から言ってるんです私は。ちゃんと記事になってます成人式で。タイに行きたいです。そうタイ料理が好きです。その中でもカオマンガイが好きです。それ以外だとアボカドトマトチーズ、どこですかね。ラーメン以外白米とか白米好きなんだよね。いい薬飲んで。それすごい、嬉しい。緑のありがとうございます、見てくれて。こんばんは、そららありがとう。ねえねえコメント読むの遅くない？リコありがとう。頭皮焼けるよねって今コメント見た。焼けるよね。涙の女王は嗚咽しました。びっくりしました、夜に一人で嗚咽してました。おすすめのドラマ、ちょっと待って一旦コメント追いつこうね。おすすめのドラマ絶対後で喋るからね。ちょっと待ってね。対面の10月伸びてるかもね。対面の10月はおそらくこのまま伸ばしますね。だからちょっと「ハンディファン」買ってない。映画は「青春 18×2」みたいなやつです。あの清原果耶さんの「18×2」。花枝ちゃんもありがとうね。守りたい子ありがとう。こんばんは。あれコロロありがとう、めっちゃ可愛い。ありがとうね、コロロめっちゃ言ってくれる、ありがとう。ずっと見てくれてるね、嬉しいわコロロ、ありがとう。タワーたくさんで嬉しい、ありがとう。コロロはリリーベ来てくれる？ちょっと10日後だからあれかな。でもすぐ会いましょうね。直接ありがとうとかちゃんと話したいし、コロロ来てね。どっかでお話し会も待ってるね。てか違いに行くから、ま待っててね。ありがとう、めっちゃ可愛い、めっちゃ大好きありがとう。そう顔漫画、リコちゃんのノワイボード作ってる。かわいい、ありがとう。何かわいいことするねかわいいことするね。イカメラやったん？でもやったことないよイカメラ。まだやるよねそのうちね。リコちゃんの配信聞きながらポケモンするね。ポケモンしたことない。涙の女王やばいよ本当に。もう本当息できないです。あゆありがとう、くまありがとう。こさつそうだね、もうちょっと伸びてるかもしれないけど、ロングっていうロングではないけど、花が咲こうがて君とまた出会えたら。あれ3回映画館行ったんですけど耐えられませんでした。あのちょっとすごく1回目普通の席で見たんですけど、2回目あの泣きすぎてうるさいだかったので、あのビップ席みたいなあの仕切られてるちょっと映画館にお金を出すのは惜しまないタイプなので買って、あの
迷惑をかけずに泣きました。イコノイジョイ、そうだね、ちょっと長いかも。青春 18×2 山形です。レノンと言ったんですけど、ニアジョイの二十歳メンバーでお酒飲まないの？飲みますよ。でもまあそんなないんですけど、4人でお酒飲み行ったことは1回だけあって、であゆみとは3回4回ぐらい一緒にお酒飲んでます。あのお店行って飲んだりとか、あとリコの家にあゆみがお泊まりに来て、私の家族とあゆみで乾杯したりとかはありますよ。ジャスミンチャさん、ありがとう、ありがとう、お誕生日おめでとう早いよね。みんなとありがとうね。みんなと見てくれてんのね、ずっと。あんた明日3時起きでしょ。ありがとう。あ、これはクマだけどディズニーってことにしといて。ディズニー写真送ってね。長さんもありがとう、生きがいだって。こちらこそな。え、そんな中途半端な長さではある。ちょっと今正直本当にごめんなさい、今日ちょっとお仕事があったので、あとボソボソなので本当申し訳ないんですけど、なんか今すごい跳ねるんですよ。跳ねるの扉って感じで、本当にめっちゃ跳ねるの今。だからちょっと今我慢しないと。前髪ね、なんかなくし、前髪ない時代好きな方も多いからちょっと迷うんだけど、迷うよね、迷う。でもさ、自由に前髪なくせたりとかさ、自由にロングとかはさできないので、あのきょまあそのイメージですねイメージによる。最近渚ちゃんに会いましたか？1週間に 1,2 回は会ってますね結構会ってますよ、ずっと。なんかバイバイするときに渚はなんかバイバイするときに次会う日を決めるんですよね。なんかだからよくもうなんか会います。飲酒企画とかあるのかね。親への挨拶やばいね。親への挨拶は結婚だね。そうだね。前髪はもう邪魔な時はなくす。家だとないです。前も言ってね、前も言ってます、これ何回も言ってます。え、寝ないの？え、それやばいよ本当に。毎回言ってるよね、跳ねるの扉、跳ねるの扉しか言えない人間なの本当に。ごめんね、つまんない人間かも。じゃあやばいやばい、なんかネガティブみたいになってる。ポジティブなんだから。めっちゃポジティブとか書いてたよね。そう、アーシャ変わったよ、そういえば。そう、アーシャ変わった話したっけ？してないね。ユーカのことユチコって呼ぶよね。どういう流れで。ユーカはね、ゆっくりの、確かに顔赤くなる。長め前髪好き。でも私もこんぐらいのさ、薄めの長い感じが好きなんだよね。なんか今ちょっと分かれちゃってるけど、割となんかパッツン卒業したくて、最近でもなんかまあ癖でちょっとここら辺で分かれちゃうんですけど、帽子かぶってるからか。そう、なんか地味に分かれるね。分かれるぐらいがちょうどいいよね。なんかでもね、そんなことない。ごめん、めっちゃ一人で喋ってさ、一人で解決してんの。合ってる割にはエピが出ないあたり。そうね、なんか合ってるけど、1時間だけお話しするために会ったりとか、まあ家泊まりに行ったりとか、そう、何時間かだけ会えてたら会うっていう感じ。そう、でもお互いなんか割とふっかるなので、渚は全然どんなに遠くにいても
時間があれば行きます。私も行くし、お互いがなんか落ち込んでる時とかはもうすぐ会いに行きますよ。全然長くいる時は3日間ぐらい泊まってたりとかしてたけど、泊まったけど、ふっくらだから明日何する、ディズニー行こうよみたいな時もあるし、1時間だけ空いてるからどこどこでカフェ行かないもある。あなたもリコちゃんもガチ恋ありがとう。あーちゃんの電話かありがとうございます。そう、なんか新しい手書きプロフィールができましたので、もしよかったら時間あったら見てくださいね。そう、あのさ、アーシャ撮ったのめっちゃ前でさ、髪めっちゃ短いの、全然今と髪の長さ違うからさ、ゆうかちゃん、ゆうちゃん、ゆっち、ゆちこ、あ、そういうことね。ステージ立つ結構前髪固めてる。私前髪固めるのが好きじゃなくて、メイクさんに言ってるのであんまりケープをしないようにはしてるんですけど、やっぱ私そのアイドルっぽくない前髪をしてしまって、そうちょっとね動いちゃうんですよね。でも気にしないことにしてます。なんならもう前髪が動くのを正座した配信見てる。え、絶対に崩した方がいいよマジで、本当に足しびれるよ。いいの、しびれても。明日体育祭、それは早く寝た方がいいかも。10時だって、寝よっか。じゃあ寝よう。もうディスコ衣装について詳しく知りたい。お、ディスコ衣装について。でも私はネクタイで、腰のウエストのここの、まあここですね、全然見えないんだけど、めっちゃイコノイジョイ T シャツ着てんだけど、ここウエストのここがベルトじゃなくて、私は結構ぶっとくなってて、で私はこことかにフリルつく可愛い系よりはかっこいい系なので、ここが布でこうチャックとかになってますよ。なってますよ。渚は同い年です。プロフチョマラソン好きなのやばい。え、なんかさ、え、でもなんかそう、これについて話させてほしいんですけど、そのマラソンが好きというか、なんかあのマラソン体育何したっけなって、ちょっと本当にもう今年21なんですよ私。で学生の頃の体育の授業何したかあんま記憶なくて、私球技別にそんなできないので、好きじゃないとかじゃなくてできないんですよ。だから好きっていう感情を持てないぐらい下手くそで、見てたいぐらい本当に下手くそなの。あのセンスがないんだと思うのね、球技に関して。でも私走るの好きだったので走ることはできるんですよ。あと機械体操を習ってたので、体操とか、まあ、アクロバットとかは一応できるんですよ。走ってりゃいいかなって感じですね。あと授業何やったっけと思って、何やったん、あ、覚えてないんだよね。なんか高校生の頃とかコロナで学校なかったから、なんかもう体育やった、中学校めっちゃ体育あったけど、プールとかしかも記憶ない。プール、まあ、プール好きっていうかプール得意だったけど、泳ぐの得意だったんですけど、なんか好きか、好きだった。なんかね、勝負してね負けたんですよね。なんかその時なんかめっちゃ悔しかった思いあるわ。リコちゃん、リコちゃんらしい髪型、何優しい、ありがとう。お風呂入りたいけど配信終わるまで入れない。リコも配信終わるまでお風呂入らないから入んなくていいよ。まつげが長くてくるんくるんで可愛い、ありがとう。何があと、最近伸びてきた。陸上部だったの。でも陸上部の方ほど走れないんですけど、なんか普通に
走ることしかもできないですよね。タンサーミサイルさんありがとうね、ありがとう。ラジオ体操ね、トゥンドゥン、これ違うか。まずはシャトルランは結構ガチ頑張ってた。今でもリハ室でシャトルランの音楽流してリハ室往復してるんですよ本当に本当にね。あ、そう、まっとんど飛び箱をめっちゃ飛べる。あ、めっちゃは嘘だけど、幼稚園の頃が一番飛んでた。幼稚園は一輪車と飛び箱が本当ガチだったので、しゃっくり止まんない。あ、そう、勝てるものしか好きじゃない最低本当に最低だよね。プールマジ特技だよ本当に。バタフライとか超特技プールは赤ちゃんプールからずっとやってて、体育の授業むずない。マスカラ、これでもちょっとね、メイクさんのマスカラなんですよね、ちょっと今日。でもいつもはお口のメイクポーチ、いつもはエレガンスの下地に、エレガンスの下地にミルクタッチです。大体ラジオ体操第2って何。そう、5秒前3、2、1、ブーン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 みたいなやつ。え、結構ガチ。あれのために2週間ぐらい前から練習するもんね、夜走るもんね。そのなんか負けず嫌いなのかね多分ね。バタフライ披露待ってる。え、バタフライの呼吸する瞬間とかほんと止めてスクショしないでね、なんかの映像のって。平泳ぎの瞬間とか。メイク知りたい、ほんと参考になるようなメイクしないのであのほんとほんとマジでほんとに全然参考になるようなしないんですけど、ほんとただ知りたいっていう方とかがいらっしゃったら答えますよ全然、どこがどうって。ほんと参考になるようなこと何もしないですよね、ほんと。好きな子のメイクは知っとかないと。え ちょっと照れるね、そういうこと言われる。前髪切ってきた、かわいい、報告してくれてありがとう。ちょっとすみません、タブレット変なとこ押しちゃって、今必死に戻ってます、頑張って。めっちゃ変なとこ押したので瞼につきます、つくけど取るそう、あとねこうやって乾かす、頑張って。インスタでメイクルーティン、本当に何の参考にもならない。ターンの練習すやばいね、ターンの練習やばいね。そう、プールで上がるけどシャトルラン、ターンの練習する。いや、私は私のメイクの簡単に言うと、コスデコの下地、コスデコの下地を塗るんですよ、まず。
その後にリリベスのクッションファンデを塗ります。でエレガンスのパウダーをします。で眉毛はケイトのデザイニングアイブローみたいなやつで描いて、最近はアイシャドウをプライベートでしなくなったのでしてないんですけど、アイラインはキャンメイクのミルクタッチみたいな、ミルクタッチじゃないクリーミータッチライナーで粘膜埋めるって感じで、マスカラはさっき言ったエレガンスの下地とミルクタッチでやって、涙袋はあのケイトの眉毛描くやつで影を描いて、でジュディードールでシェーディングとかやって、ハイライトはディオールのあの4色のやつの、白とかピンクとか入ってる4色のディオールのやつを使って、リップはシャネルのルージュアリュルラックの63番です。一通り言うとこんな感じ。次のネイル何色がいいと思う？え、夏だからちょっと派手なのにしたら、まあ夏っていうか6月だけど、それか梅雨だからちょっと青にするとか梅雨どう？梅雨だからちょっと水色青みたいな感じにするっていうのどうですか？あんまり？最近ラーメン投稿見ないけど、あんまりラーメン食べてない。え、食べてないの？なんかね、最近食べてないの。食べたいんだけど、最近油そばですね。どっちかというとは油そばを食べてます。油そばハマっちゃって、なんか配信用のスマホでやってるの？私は自分のスマホでやってます。普通にあのガチの自分のスマホでやって、だからめっちゃ普通に、あのタブレットがあるんですよ、自分のタブレットであの見てます。他の例えば時間とか、みんなに見せたい話とかツイッターとかはタブレットで見てます。92回、おい、すごいやんか。リリベスです。ジョイはほとんどリリベスじゃないですかね。63番しかわかんない。シャネルのこの63番のリップ、多分ショールームで22回ぐらい登場してんじゃんって思う。ディオールのハイライトね、いいよ結構。あの小木さんに成人式の時に塗っていただいたんですよ。でびっくりするほど良くて買っちゃいました。こんばんは。コスデコの下地はサンシェルターマルチプロテクショントーンアップ CC です。髪伸びたやろ、見て、こんなもうツインテールとかできちゃうんだからね。全然ツインテールは二十歳まで。そうだよ、髪切ろうと思ってるんですが、メンズでおすすめのカット、わかんない。でもなんかこの間ニーニーってお兄ちゃんなんですけど、お兄ちゃんが短髪にしてきたんですよね。でちょ地味に長かったんですよ今まで、お兄ちゃんが。で短髪にしてきてて、まあ、夏だから短髪ちょうどいいんじゃないかなって感じだけど、就活とかあるんでね、あれなんですけど。おすすめのカットむずいね。カットするんだね、髪切るんだもんね。むず。短髪ってどんな感じがある？短髪どんな感じ？短髪むずい。なんかアニメのキャラクターとかないから短髪。
7のあの連なんかどってどんな感じ。でもなんかさ、いいんじゃない、なんかあのね単発の7の。七人も映画とかで思い出させて思ったんだけど、単発映画誰か出てるっけと思って。初めまして。髪色変えて OK ならいつか変えてみたいですね。油そばラーメンに入りますか。入ります。油そばめっちゃお酢かけます。むせるぐらいお酢かけます。辛ラーメンの油そばアレンジやばいよね。食べたいんだけどさ、次の日がむくまない日に食べようって思ってる。キリンジ行ったことありますよ。ルノンと行った。下地一緒。ニーニー長髪、まあ、長髪っていうか短髪ではなかった。やがみのりさんありがとう。ニーニー大丈夫で髪短くした。本当に同じ病室行ってたか。ニーニーへこ、私とどっちが長かった。へこさんです。そう、レン、ナナのレンとかどう。どうどうどう、勝さん、ナナのレン。わさみちゃんありがとう。でも結構むずいよね、メンズのカットってむずいよな。単発では一緒に思い出したけど、ニーニーが単発にしたから、もうなんかでもニーニーを見せるわけにはいかないからさ、ちょっとむずいんですよ。ニーニーが登場してさ、こういう感じの単発どうですかとか言えたらいいんだけど、むずいから。でも私ね、みんなにあのクローズの滝谷源氏みたいな感じで、みんな髪伸ばしたらクローズの滝谷源氏みたいに結んで、トゥントゥントゥルルントゥントゥン、あと一歩。どうしたの。ニーニー頑張ってますよ。前髪上げてる。前髪でもなくそうと思えばなくせるんだけど、なんかね、でも最近ちょっとなんかボブになるとなんかむずいんですよね、前髪なくすのが。ちょっとどこで分けてたっけって感じの、なんかどこで分けてたか分かんなくなっちゃう。なんかなんかさ、どこで分けてたのってなっちゃう。なんか昔、しかもちょっとキープつけててむずいんですけど、お風呂入り行ってらっしゃい。前髪ならリコちゃんの好きな髪型言えそう、メンズでも。え、前髪リコちゃんので、バサミちゃん、ハサミなんでしょ、イントネーション本当は。ハサミ、バサミ、バサミちゃん、スパイキーショート、スパイキーショート、スパイキーショートです。ニーニスパイキーショート。だから世の中、あのみんなが歩いててスパイキーショート見つけて、リコちゃんの兄ちゃんですかって言わないでね。全員が全員そうじゃないから。でもスパイキーショートです。そう、スパイキーショート。ニーニー今調べた、調べた。ホウセンなんだ。そうだよね、ホウセンだよね。スズランの
滝谷源氏かな。でもまあ本戦では鳴海大河くらいのね、あの髪の長さで結んでもいいんですか。漆原涼みたいになったらなんかさ分かりづらい会話やめよう。そのなんかマニアックすぎるからクローズの話するとさ、漆原涼みたいにつながりたいだけど、ごめんなさいね。クローズの話になると急に止まらなくなっちゃうんですよ。おでこ好き？ありがとう。なんか最近ねおでこ出してないから。にに前髪上げてます。しゃっくり止まんない本当に。お肉さんありがとう、ありがとう。それもなんか違うのやばいね。ダメだよ、全員に話しかけたらスパイキーショート。リボーンの山本かな、だってどうなの。リコちゃんとレナの写真最高だった、ありがとう。いっぱい撮ってんだよ実は。バーサーカーみたいに傘差します。え、雨なの。あ、そういうことか。そういうことね。オッケーオッケーオッケー、分かった分かった。普通に雨なのかと思っちゃったけど、あ、そう、ごめんなさいね。コメントあのさ、追いつくのがさ、もうなんかその昔のちょっと前のコメントに追いつくのやめて。でもそう、ニーニーがスパイキーショートにして帰ってきた日、菅田将暉さんにそっくりすぎてニーニーのことめっちゃ写真撮ってたんだけど、ママと「え、菅田将暉さんじゃん」ってなってた。スパイキーショート。ガチでリリビ楽しみすぎてやばい、友達とか、え、嬉しい、友達連れてきていっぱい。ありがとうね。ニーニー。そう。でも私はニーニーは高校生の時のニーニーが一番かっこよかった。なんかだからニーニーが。例えばめっちゃ髪切ったりとかスーツ着てたりとかしても、高校生の頃のニーニーを超えるもんはいないよなとか言ってよく言ってる。本当に高校生のなんかめっちゃ部活やってたお兄ちゃんがめっちゃかっこよかった、思い入れがあって。今も別に運動めっちゃしてるんだけど、なんか高校生ってなんかちゃうやん。家族仲良しだね。俺の妹写真撮ってくれたかな。本当？めっちゃ撮る。ニーニーの写真、ニコのカメラフォルダにいっぱいある。リリーベ行きたい。あ、そっか、物理的にね。またどっか近くでできる時があったらいいんだけどね。二人兄弟です。ニーニーね、でも高校生の頃マジで山崎賢人さんにめっちゃ似てたの。似てて、ニーニーがお店とか行くと
声かけられたりとかしてかっこいいって。高校生の頃は多分本当にかっこよかったんだよね。なんか 今はとか言って今大人になっちゃったからさ、そのなんかその大人のかっこよさを今多分こう磨いてんだろうね。磨き中、就活頑張ってます。頑張って素敵な会社に就職できたらいいですね。リコレーン楽しい、嘘、第2レーンにいます、楽しみ。お見送り会むこちゃん誰に言ってた、あんまり言わないけど、もうあられちゃんねえねえ、お兄ちゃんのからちょっと違いすぎない急に。え、それこそマジでツイーティーと、ツイーティーあんまないか、あられちゃん、あられちゃんとか、え、だってさ、あんま顔変わんないんですよ。だから言うたら別にずっとこの顔で生きてきてるから、何、今もまあまあまああられちゃんって言われたら、そうなんかな、メガネかけとかすればさ、あられちゃんかもしれないねって感じなのよ。動物だとなんだろうね、あ、待って、足びれた、足びれた。動物だと何に似てる、私って動物に何に似てる、ちゃんとね、うさぎ、ラッコ、カプラ、鳥、鳥さん、ちょ幅広くない、ラッコ初めて言われたよ。ひよこって言われることあるけど、ラッコ本当に言ってる、ラッコってことある、私ラッコに似てる、うさぎさん、でもなんか、でもなんかあれ誰と喋ったんだっけ、メンバーと喋ったんだよね、なんか誰と、なんかももかとあゆみんかな喋ってた時、あ、それは何顔とかの話だ、たぬき顔とかうさぎ顔とかの話か、オラウータンとか似てません、ちょっとそんなことないですか、オラウータンとか私好きなんですけど、あ、あのフクロウとかじゃない、やっぱフクロウ、フクロウみたいな顔、どう、フクロウってほらなんかこう目横幅っていうか縦があるから、そのタヌキはね、タヌキ顔なんだよね、その系統でいくと、系統でいうとタヌキ顔なんですけど、まあ、がっつりタヌキに似てるかって言われるとそうでもないかと思って、サルやばい、似てません、やばい、それもやばいね、そう夜行性だしね、確かに、アライグマ、確かにちょっとわかるかも、みんな私好きな子みんなタヌキ顔、え、そうなの、そうタヌキ顔なんだよね、やばい10時45分だ、いっぱい送ってくれてありがとうね、あと、あ、11時ぐらいまでやるね、じゃあ11時ぐらい、あと15分ぐらいやる、あ、そうそう、そういえばさ、
そうショールームが、まあ、できたらしたいんですけど、あの私あの親知らずを抜くことになりまして、あの4本抜くんですね。でちょっと顔が腫れる可能性がとても多くて、あのその腫れ顔でも、まあ、みんなが許してくれるならショールームやるんですよ。もうこのパンパンな状態でやるんですけど、あの4本抜くんで頑張ってくるぜ。みんなが応援してくれたら私頑張れるよ。あー怖いよ、麻酔怖いよ。で大丈夫、私そう前も話したんですけど、矯正でね歯4本抜いてるんですよ。初めましての方にお話すると、矯正するために歯を4本抜いて親知らずも4本抜くの、人生で8本歯抜くんですね。もう頑張るね、ありがとう、頑張るね。めっちゃ怖い。で私もう歯がねおかしなことになってるんですわ。もうこうなってるんですわ、歯がこう生えてんの、親知らずこうバーバーンって。でも奥歯に当たってんのよ。そう食べにくい時期が来るらしくてママが言ってました。え頑張って生きて帰ってくれ怖いよ。ナタのラビットはありがたいします。ナタのラビットありがたいします。そう歯並びは綺麗になったんですよ。これはあの矯正して綺麗になりました。でも親知らずがあるんです。はじめまして、一人歯が8本少なくなるのに頑張って生きててるそろそろね歯なくなるんか。いやでもまあまあしょうがないですよね、生えてるか骨格とか変わるんか。ついでに小顔になれたら嬉しいけど、横向きパターンなんかやばい、なんか押しすぎて赤くなっちゃった。なんか下がこう生えてるんですよ、こうガガガガーンって生えてて、上が普通にもうなんか生えてるっぽくて、普通に生えてる。そう下がねちょっとね厄介な感じらしいです。なんかそう矯正のマウスピース矯正してるんだけど、なんかマウスピース矯正のまあ健康診断じゃなくてその定期検診みたいなやつで行ったんですよ。でなんか親知らずありそうななんか感じでベロで触れるんですけど、なんかあるか見てもらってもいいですかってお医者さんに言ったんですよね。そしたらあれこれね4本生えちゃってるね、これ早めに抜かないとダメだね、下なんかはね横からどっちも生えてるわ、これね痛くなるよって言われまして、どうすればいいですか。あのねうちの系列のうちの系列うちの障害の親知らず専門の歯医者あるから紹介するから、痛いけど頑張って。で親知らず抜いたら普通にマウスピースつけてもらって大丈夫だから、うん、怖いよ。でも先生が思ったよりフランクで、あれ生えちゃってるねって言ってたから、もう生えてる、普通に生えてない、普通の歯のように居座ってるから、この4本がそうなんか親知らずじゃないです感出しているんだよ多分。ねマジで怖いかも。ねえねえそんなみんながさすごい辛いっていうの、親知らず抜くの辛いって言ってるの見るとさ、みんな抜いたんだね頑張ってね。え怖いかも。じゃあしかも私顎関節症だからさ口開かないんだよね、私大きく口が外れちゃうの顎。無理じゃん、そうなの。ただでさえ口がさちっちゃくてさ普通の歯医者でもさもうちょっと口開けられませんかねって言われるんだけど、
無理だ、無理タイプやこれ。そうなの、期間がお休みが取れないので、そんなに、ま、あの一本一本抜く休みがないんですよ。だからもう頑張って。そう、でもお仕事ないわけじゃないのでパンパンな状態この先出る何かの媒体 YouTube とか何かの映像出しがパンパンだった場合、親知らずを抜いてます。そう、あ、この期間にどんなんだ頑張ってっていう感じですね。いや、顎やばいです、顎やばいの。大好きなのかな。そう、親知らず専門の歯医者行くから、ちょっともう全身麻酔したい、もう怖い、なんかやだ、痛いの。まあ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 頑張りますっていう感じです。ちょっと一応ね、みんなにはあの報告しとかなきゃ、ちょっとショールーム急にできなくなるみたいな期間があるかもってちょっと思ったので、一応お先に伝えときますね。本気で頑張ります。うん、親知らず抜いたらみんなに言うね。ありがとう。じゃあスクショタイム。遠いの急に。ご飯食べます、ちゃんと。か、親知らず抜いた穴にご飯入っちゃうんでしょ。知らずポーズ。オッケー。ここでもじゃあこの歯医者。ピンクできないんだよ。いい感じなの？取れたの？ちゃんと。ねえ、取れたのかな？親知らずは取れてないけど、うまいね。 T シャツイコの上位見せる。ということで男女読みますね。13位バサミちゃん、
12位しょんちゃん、11位そらら、10位よしやす、9位なが、8位おにくさん、7位ゆうや、6位ゆた、5位たっちゃん、4位はなえちゃん、3位ジャスミンちゃん、2位やがみのりさん、1位コロロン、ありがちょね。これ合ってるよね。ありがとう、ありがとうね、みーなたんとコロロン、ハワーありがとう、あ、皆さんありがとうございました。久しぶりのショールームになっちゃったけど、ちょっといろいろお話できてよかった。多分もうすぐリコの、もうすぐっていうか明日明後日ぐらいなのかな、 TikTok とか上がると思うから見てね。バイバイみんな、おやすみ、バイバイ。